今日はですね、ちょっと軽い話題なんですが、実はまあ僕もいろいろですね、ものを見たりして考えるのが好きでですね、そうすると思いがけないところにぶつかったりしますね。まあこれもその一つなんですね。例えばまあ皆さんも学校でですね、日本列島の成り立ちなんて習ってですね、まあ地学の先生か理科の先生がですね、大陸から日本が少しずつ少しずつ移動してきたとかね、プレートのマグマの動きと日本列島の動きはどうだとか、それからフォッサマグナとかですね、それで日本の南の方ですね、九州南部、まあこの地図ですと九州南部、四国南部、紀伊半島みたいなのはですね、ちょっと、地層が違うと。で、北の方の北九州、中国地方ですね、それから北陸山陰の方っていうのはですね、まあかなり違うと、まあいうような説明を受けたり、まあここのところにフォッサマグナがあるとかですね、まあそういうの習って、まあなんか眠たくなってくると、なんか僕らの人生に関係があるのかと。まあ地質学の好きな人はね、それは面白いだろうけど、岩石なんか一生懸命調べたって、何も面白くないよと。まあいうような印象がありますよね。ただ、それからしばらく経ちますとね、実世界に出ていろいろ旅行なんか行きますとね、今度は伊勢神宮とか、まあ、それから諏訪大社とかですね、鹿島神宮なんて行きましてね、そうするとまあ、日本史の常識として歴史の常識として、まあ、伊勢神宮が奈良に近いしね、天照大神を祀られている神社ですから、まあ、それは古いだろうなとか思うわけですよ。だけども少し飛び離れましてね、長野県の山奥の諏訪神社に行くとですね、諏訪大社とか行ってですね、ものすごくでかいお寺さんと、それからまあ荘厳な感じですね、それからあそこは諏訪湖が凍りますと御神渡りとかいろんなのがあってですね、随分これ歴史が古いみたいだけど、こんな長野県の山奥でなんでこんなのがあんのかなと、いつの時代とあったんだろうかなと思いますよね。それならまだいいけど、そのうちなんか石油化コンビナートとかなんとかって仕事に関係があってですね、茨城県のこの九十九里浜の北の方に行きますとね、鹿島神宮ってあるんですよ。またこれがでかくてですね、まあその近くに香取神宮ってのがあってですね、これもでかいと。で、日本史なんか習うと大体九州に、まあ日本人の文化ができたとかね。それからずっとこう、神武統制なんかがあって、瀬戸内海近辺から紀伊半島に入って、大阪から奈良とか伊勢とか、まあそこら辺にね、大きな神社があったり、古い話があったりするのは、それはまあ納得できるけど、まあ茨城県の海岸縁なんていうとですね、なんでこんなでかい古いやつがあるんだろうかと。頭なんか混乱してきますよ。飛鳥時代とかなんか古墳時代とか言うとほとんどが、ね、京都まで行かないですね。摂津とかね、摂津大阪の海沿いとか、奈良の中とか。神武天皇ってやっぱり瀬戸内海とかね、せいぜい紀伊半島。まあ、神武天皇が出航されたのは、宮崎県の海岸だとかね。まあ、そういう話ばっか聞くのに、なんでこんな飛び離れた山の中とか海のそばにね、諏訪大社とか、それから、何ですか、鹿島神宮なんてでっかいものがあるのかなと思いますでしょ？ところがこの地図をよく見てもらいましてね、この地図のこう、九州からずっと行ってるこの赤い線ですね。これは、日本の大きな断層なんですよ。断層っていうか、現場に行ってみるとよく面白いんですけどね、なんか変な谷みたいのがドカーッと出てきてですね、これで向こうの山は砂なんですね。こっちの山は岩石だったりするんですよ。それはそうなんですね。この赤い道路はややどっちかっていうと、大陸の方から離れて、こっちからかな、こっちからこう来たところで。これは砂の堆積岩みたいなのがあるんですね。ここが日本列島の谷間だったりして、つなぎ目だったりしてるんですよ。で、その断層っていうのはですね、地下深くから、なんか地層がこう剥き出したりなんかしてるところもあるんですね。
つまりこれは何かって、まあ、中央構造線とかなんとかって、まあ、名前は、地質学の名前がついてて、まあ、そういうのを覚えようとすると嫌になっちゃうんですけどね。とにかく日本列島が横にも縦にも割れてるんですよ。それはまあ日本列島だけじゃなくて、まあどの大陸でもどっかに割れ目があったり、つなぎ目があったりするんですけどね。まあ日本列島の場合にはまあ移動してきたこともあるし、まあ砂地が隆起してね、プレートがこう沈み込んだために隆起したりしてるってとこもあるので、まあ、こういう構造してるわけですよ、いずれにしても。まあ、この青い、薄、なんていうかな、黄緑のところが砂地ですね、どっちかって。こっちがピンクのところが、まあまあ流れてきた、まあまあ古い岩石ですね。それから、まあ断層帯みたいなところもあると。まあこういう構造をしているわけですよ。それでまた北半分はちょっと違うんですね、構造が。それでね、見ると変なこと気がつくわけですよ。まあ大雑把に言ってですよ。あんまり細かくこれはどうだとかやると困っちゃうんですけども、神武天皇はですね、話によると宮崎県の九州からの東から船出をして、まあ瀬戸内海か四国の北の方か、それとも中国地方の岡山とかそこら辺にお寄りになりながら近畿地方に到達して。大阪あたりで一戦を交えて、負けちゃうので、ぐるっと紀伊半島を回って、もう一回奈良に上陸してくるというお話がありますよね。神武統制の話。それで一応奈良に都を定めて、それから、まあもうちょっと東に行ってみようかと思って、東に行ったら伊勢湾が太平洋がなったと。おお、これは海だと思ったら、そこがどうも神聖な土地らしいというんで伊勢神宮を作る。それから海を渡って愛知県の方に行くと、ここに熱田神宮っていうのがありましてね、これは大和尊の命のまあ根拠地みたいなところなんですよ。まあ大体そこら辺の枠の中ですね。それからずっと行きまして、なぜか山の方に入っていくんですよ。このなぜ昔の人が山の方に入っていったかっていうのを考えますとね、この赤い線上なんですよつまりね、ここまではこうね、大和に来て、伊勢神宮に来て、熱田神宮に来るまでは大体わかるんですけど、それから、こういうふうに山の中に入っていくんですね。それで、諏訪湖に至るわけですよ。それで、諏訪大社なんか作るわけですよ。それから、不思議なことに、そのまままっすぐ行かずに、今度は曲がってですね、こっちの方に行って、茨城県の鹿島の海岸に出るわけですよ。で、鹿島神社を作ると。そうするとね、これ、まあ、なんていうかな、物事っていうのはこういうふうにこう、自分の頭の中で、なんだろうな、おかしいな、とかですね。諏訪神社に行くとおかしいな、こんな山の中に古い神社があって、伊勢神宮みたいな神社だな、と。それから、鹿島神宮って言ったらこんなところね、なんか野蛮人しかいな、いや、鹿島の方の人には失礼しますよ。それは古い時代ですから。今から約2000年から2500年、下手したら3000年ぐらい前だったでしょうね。そうするとですね、この線の、みんな日本人はね、これで頭の中が洗脳されてますから、西の方から人が来たと思ってますからね。九州から来て、瀬戸内海を通って、近畿地方を通って、山の中に入ってて、諏訪に達して、ちょっと道を間違って鹿島まで行ったと。後からよく調べてみると、これは、中央構造線の上だと。なんだと。なんか取れたのか、取れたんですね。やっぱりその岩石と岩石がぶつかったり、地殻と地殻がぶつかるところはですね、いろんな金属なんか出るんですよ。まあ典型的には水銀ですね。まあ、日本は非常に水銀と親しいんですね。もともと土地柄が火山と、こういうこの岩石の移動みたいなやつがありますんで、どうしても地殻に割れ目が入って、まあ、そこから金、銀、銅、鉛、ヒ素、まあ、水銀、こういうものが出てくるんですね。これ大体まあ、銅属元素、銅属元素の銅っていうのは金辺の銅ですね。10円玉の銅ですけど、まあ、銅属元素っていうんですね。ですからまあ、山陰の方には、岩見銅山とかですね、金山とか、まあ、これ辺で取れるわけですよね。で、まあ多分ね、これは推測で、まあもちろんそういう研究あるんですよ。それから、まあ、井戸理恵子さんっていう方がおられますけどね、民族
この方もこのことを言っておりますので、専門の方も言っておられるんですが、別にこれ専門の人に頼らなくてもね、おかしいな、この赤い線を地質学で、地学とかね、そういうまあ、高校の時に聞いてたら眠っちゃうというところで聞いてもね、あれおかしいな、神武天皇、東征、奈良の都、伊勢神宮、熱田神宮、諏訪大社、鹿島神宮って、あ、なるほど、そうかと。昔の日本人ってのはこの断層を沿って生きてたんだなと。まずそう思うと若干興味が湧かりますよね。湧きますよね。あ、僕なんかは湧くんですよ。全然湧かない人もいるでしょうけどね。まあ男女のことなんか興味ある人はこういった沿線上の男女の話なんてもいっぱいありますから。まあそれぞれに興味を持ってもいいでしょうね。だから宗教に興味ある人は、あ、そうか、宗教っていうのはこういうところでこう宗教的な考えが生まれるんだなと思ってもいいし、僕なんか物の因果関係なんかが好きですからね。まあそういう人の場合は今度は、なるほど、やっぱ昔の人は金属が必要だったんだな。まあ水銀なんかないと金箔が塗れませんからね。あの、金アマルガムっていうんで、ハケで仏像の上かなんか塗って、松明で乾かすと、金だけが残って金箔が残るんですね。昔はあの金を叩いて伸ばすっていうことがあまりうまくできなかったもんですから、特に水銀の取れるところでは、金アマルガムを塗って金箔を貼るという、そういう技術がありましたんで。まあこうなってんだなぁと、そうか、諏訪大社とか、鹿島神宮っていうのはやっぱり古い歴史があるんだなぁと思いますとね、次にね、果たして日本って九州半島の方から来たのかなぁと、中国の方から来たっていうけども違うかもしれないなと、もしかしたら逆で鹿島神宮が最初で、それから諏訪神社に行ってずっと近畿の方に移動してきたんじゃないかとかいう話がついついなるんですね。それで本当かな、あの西から来たのは本当かなと思って、最近研究されてる DNA をベースとした民族の関係というと、もう全然中国人と日本人と違うじゃないですか。あれと思いましたね。こんな風にはならないなと思うでしょ。それから今度言語はもっとそうですね。中国から漢字が移ってきたっていうんで、それはまあ漢字が来れば当然言語にも影響するだろうと。例えばいろんなものに共通点があるとかね、発音が共通点があるとか。まあ文法は全然違ってもなんかそういうのがあるかどうかないんですよ。日本語と中国語って本当に一番離れてるって言ってもいいんですよね。どうしてそうなっちゃったんだと。まあ、そういう疑問が湧いて、それからだんだん夢が膨らんでですね、ネットを見るのも楽しくなると。まあそういうことなんですね。まあ今日は軽い話題でしたが、この日本の列島の構造とですね、だから地学の問題と歴史の問題と日本の文化がどこに来たかっていうこととが密接に関係あるってことですね。まあ、その点で、日本だけなんですけどね、先進国で文化系、理科系って分けてんのがね、まあ、そろそろもう分けないで、文化系、理科系が一緒に勉強するようになるとね、こういった問題もかなりクリアに判明していくんじゃないかというふうに思います。